どういうところが好きと言われたら、もうそれで言ったらもう自分の体の血のような感覚がありますね。なんだろう、自分の生活にとってなくてはならないものっていう感覚が強いですね。これぐらいだったら何センチかなっていうのは大体もう体にメジャーのような感覚で入っている部分あって、大体狙った形には作れるようになってるんですけど、たまに意地悪してきますね、ガラスが。いや私こっちじゃないからみたいな感じでプイって急に変なところ膨らんだりとか、それも面白いんですけどね。はい、じゃあそっちに合わせますよみたいな感じで。別に話をしてくるわけでもないですし、なんか道具でつまんだりしたら痛えとかっていうわけじゃないんですけど、なんか言われているような感覚がなんか自然とこうありますね。声にならない声というか、そういったものをこう必ず発してきてくれるので、それを全部聞きながら制作していくっていうことを意識し始めたら、だんだんそういう接し方になっていったっていう感じですね。自分としてはやっぱりその人と人との関わりの中で生活していきたい、ガラスを続けていきたいという気持ちが強いので、実際に使えるものというのを意識して作ってます。だからアート、美術というよりかは工芸に近いのかな、自分が作っているものは工芸に近いのかなというふうに思ってます。自分がガラス作家としてやっていこうってなった最初の年とか2年目ぐらいの時かな、自分の祖母が亡くなった時にタンスを片付けてたんですけど、その中から1枚布が出てきて、調べたら裂き織りっていう技法の布だったんですけど、それがいろんな色がたくさん入ってて、うわーこういうパワーあるものを作りたいって思ったんですね。それでそこからこうその布のテイストだったりとか雰囲気だったりとか、そういうのを再現しながら色ガラスをたくさん使うようになったんですけど、今まで作ってた作品のかけらを何個もつなぎ合わせていって、また一個の作品にするっていうことをやってたんですね。それでってまた気づいて、これも裂き織りなんだなって、同じことしてるんだって。本当だったら捨てられるはずだったものが、素材がまた自分の手を通して生まれ変わるっていう。で自分の体の中に流れてるもんだったりとか、そういったものが反応して出来上がった作品が今あるっていう感じですね。これがいつも作ってるシリーズの廃材をまたつなぎ直して別のものに生まれ変わらせるっていう作品で、内側を見るとこう色が何色にも分かれてるのが分かるんですけど、外側は自分が見せたいガラスの表情だったりとかを閉じ込めてるというか、
作品に込めてます。負けん気強いです。はい、負けん気強くて、確かに好奇心が旺盛でありますね。新型コロナウイルスが流行り始めて、展示会とかどんどんなくなっていってっていう悪い流れがあったんですけど、でもそれだからこそガラスと向き合う時間も増えましたし、自分と向き合う時間だったりとか、自分の家族とかもそうですし、自分の生活どんどん見直していくというか、自分の人生ダメなことがあったらもう負けん気でなんか返すっていうか、そういうことの繰り返しだったなっていうのは今思いますね。人とのご縁に全力で自分が何ができるかっていうことを考えて、そういった気持ちを忘れずに、本当に感謝の気持ちを忘れずに、それを大切に生きたいなというふうに思ってます。自分っていう人間を育ててくれた場所っていう気持ちがすごく強くて、この富山っていう場所に、ちょっとでもなんか協力恩返しみたいな感じでできたらいいなっていう気持ちはありますね。見たことないガラス、佐々木俊二にしか出せないガラスっていうのができないかなっていうのはちょっと考えてます。自分が例えばこの世からいなくなって、もう数十年数百年、もうほんと数千年後とかにその作品を見た人が「うわ、何これ面白い」って、どんな用途に使ってたか分かんないようなものだとしても、なんか面白いなって思ってもらえる、そういった作品ができればいいなというふうに思ってます。